私がないの見てないの。フラッグって何それ美味しいよっしゃ、やった100点はよ。当て砕けるは追い詰められて最終的にどうしようもなくなった時の最終手段やろそれ。100でいこうぜ。100点っていうのは知恵を絞り考える。消したいとかそんなこと言うってならんかったが右左真ん中とかで考えて大体。全員でこっち行くとかね。フラッグは言わない。フラッグは砂天候の砂天候。フラッグはやつ缶持って走っていかない。頭さしとくわ。そうそう。なんだここじゃないか。パイロンの上に。はい、こっち準備 OK ですかね。OK やろ。はい、こっちも準備 OK です。カウントお願いします。俺かよ。はい、そしたらカウントいきます。3、2、1、スタート。さあ、このゆっくり感。これがワイルドギースのゆっくりみんなが行った後に動く。ワイルドギースのフル株は腰抜けやの。あの人自分らはよ。僕らかまんないけどゆっくり。何それ。ゆっくりしていってね。ニコニコ。絶対一緒やけど。あ、早帰ってきよ。ここ怖い。それが否めないです。通路まで。おっと。正面ですね、多分。正面か。一人下降りました。はい。間違えた。ビルドトリッピングのボタン押してしまった。窓にすごいおる。はしゃぎゅうはしゃぎゅう。やさんそこも抜けてきます。窓におるでしょ。知ってます。窓と前の建物の右側ですね。こっちから見て左ですね。ちょこっとだけあるじゃないですか。2つでしたっけ。小窓のところに。今めっちゃ可愛く狙われてる。こっちにおった。
ピッツァ通ります。すいません。あ、うわ、うまい。誰？日本語一なさってる。あの俺。なんかモンキーゾーンなモンキーゾーンで。どうしてくれなこら。ほら。直ったって言わん。人気の人生きるだ。いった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 